でこの日が6日目だと思うんですよね。この辺がバレンシアなのかな、ちょっとわかんないですけどね。空はいい天気ですね。大きな街並みに入ってきました。カメラワークがめちゃめちゃでごめんなさいね。やっとねここがバレンシアだったんですね。先ほどのねビーチとかはねバレンシアの手前だったんですね。ウルシアとかねバレンシアの間のそういう街並みだったんですね。市街地を走っておりますね。古ぼけたトラックを追い抜けていきますね。サビ出方がいいね。なんかちょっと雑なんだけど、それがもうアナログ的なね、それがもうなんか西洋感がいいね。ちょっと街から外れたんですけど、建物は結構まだ建っているけど、山が多いね。起伏も激しくて、でもうっすら夜、空がね暗くなってきたかな。日が傾いてきたかもしれないね。この日の夜なんかね音楽がかかってるんですよね。このね音楽を避けながらナレーションをね付け加えたいんだけどね、耳がね音楽に引き付けられちゃうんだよね。でもこの音楽はねボリュームを下げてね加工しないと違反になってしまうのでね、この動画を見てる人にこの音楽は聞こえないようにしているので、なんで黙っているんだろう、ナレーションが黙ってるのかなってわけわかんないような感じになる。まあかすかにね音楽を聞こえるようにしようかなとも思うんですけど、どういう具合になるんでしょうかね。ナレーションがね なかったところはね音楽がかかっていてね、耳がねそっちに持っていかれちゃうんですよね。一応そういうフォローをね今コメントで のっけておきますね。周りはなんか草むらとかね、でもねちょっとね建物が増えてきましたね。やっぱり白壁の建物が多い感じがするね。なんかほんとリゾートっぽいようなそういう雰囲気かね。でもねゴーストタウンみたいに人気があまりいないですね。やっぱりまだ春先なのでですね、ここは夏にね人が多くなるところなのかな、それともひょっとしたら土日とかねお昼、スペイン人はお昼にね休みますからね、そういう感じで静かなのかもしれませんね。海ですね。海の小さな、小さいといってもねあんまり大きくないような街並みでございます。本当に人気がないですね。こんな海際まで建物が攻めちゃっていいんでしょうかね。高潮の時とかでもなんか錆びれてるいるけど、なんか美しい街並みですね。なんかやっぱり南米のスペイン作った街並みに本当に似てるよね。そうだね、本当南米のねスペインのね街並みとね本当に似てる、そのまんまですね。美しいですね。なんかね昔のね英語の教科書のねホライズンのね表紙を思い出すような、そんな何とも言えないね。なんか錆び出て朽ち果せ、朽ち果せたけどそれがまたいい感じみたいな、そんな感じ。まだまだ夕暮れは遠いみたいですね。山々が続きますね。まだまだお昼って感じなのかもな。バルセロナ方面に向かって
タラタラタタタタタラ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 タタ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 タパンパン歌詞が思い出せないんだね。ある晴れた金曜日だね。なんだか街はパン大騒ぎ、鼻歌も漏れる窓掃除、ダダンダン高い空を一人じめてな時、ロープが切れた。アリの動きでシャララン、人が集まるシャララン。俺は空でそれを見てた。ギレギレギレもうちょいと派手な人生欲しかった。こんなこと歌ってるならばビートルズに生まれ変わった。タンタタンタタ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 タ。俺は自分なりのやり方で生きるし、生きるし、生きる幸せ感じてた。今回もね、何度か分かのやつをまとめて紹介します。前回の解説はどこまで行ったかというと、ポルトガルからスペインに入ったところで終わっているはずでございます。ムルシアというところまで行ったかもしれませんね。今回はそのムルシアあたり、スペインですね、7カ国目でございます。ムルシアっていうのはですね、まあその前からだとするとマラガあたりまで前回紹介したかもしれないね。マラガっていうのが、アンダルシアなんですね。そこからひたすら高速でね、歌を歌いながらですね、グラナダ県入っていて、アルメニア県、そしてムルシア州っていうのは小さくてですね、まあこの中も分かれてるんですけど、一応ムルシア州ということで書いております。でね、多分ねここに泊まったんじゃないかなという感じなんですよね。もしかしたらこの前後かもしれません。でその次の日ね、バレンシア州、オレンジで有名なバレンシアに入っていくわけですね。アリカンテ県で、バレンシア県、カステリョン県っていうところを通ってきます。そしてカタルーニャ州に入っていきます。タラゴナ県、バルセロナ県のバルセロナで泊まりましたね。もう運転しまくってね、頭がねちょっとね疲れちゃってですね、間違えてね1泊2万円ぐらいのね高級ホテルに泊まってしまったんですね。オリンピックの選手村に使われていたやつで、結婚式なんかでね使えちゃうような、そういうホテルでしたね。もったいないことしましたね。後で考えたらね、もうその近くに安い宿なんていくらでもあったんですけどね、まあ車の中で寝てもよかったのにね、ちょっとね運転のしすぎでね判断がつかなかったんですね。ジローナ県ね、ジローナ県、次の日ですね、カタルーニャ州のジローナ県を通っていってフランスに入っていきます。フランスはね9カ国目ね、オクシタニ地域圏っていうところに入っていきます。ピエネオリアンタル圏っていうところに入っていきます。でオード県、エロー県、ガール、
フランスではね、エロとガールはね、隣、いつでも隣合わせでございます。で、ガール圏をね、通り過ぎて奥下に地域圏を抜けて、今度、プロヴァンスアルプコードダチュールっていうところに入っていきますね。ブッシュデュローヌ圏っていうところに入っていきます。そしてバール圏ね、バール圏、そしてアルプマリティーム圏っていうところに入っていって、モナコ圏、モナコ国のモナコ公国のモナコ市に入って泊まるという、今回はそんな感じになっております。モナコ公国で9カ国目ということになっております。